週間の天気をお伝えします。今後、台風は発達しながら暴風域を伴い沖縄エリアへ接近していく予想となっております。荒れた天気に警戒が必要となりそうです。一方、秋雨前線がかかりやすい東北エリアや北海道では一時的に雨となる時間帯がありそうです。その他の地域ですと広く日差しが届いて厳しい暑さが続きます。猛暑日予想といった地域もありますので、日中の暑さ対策万全に行うようにしてください。週間のお天気はウェザーニュースのアプリから確認することができます。ご活用ください。